どうも、皆さん、こんばんは。リンカーン中村です。さあ、今週も始まりました。転換チャンネルライブ。4月27日火曜日。皆さん、いかがお過ごしでしょうか。今日はですね、満月ですね。さっきちょっとニュースをチェックしてたですね。今日は満月でピンクムーンというらしいですね。で、さっきですね、ちょっと外を見てですね、空を見上げたら、まあ満月が綺麗で、まあピンクムーンっていう名前がついてるだけあって、ちょっと、どこかしら、ピンク色に見えるなと。うっすらピンク色に見えるなと思って。なので今日はちょっとこれをライブの時に話そうかな。ピンクムーン、ちょっとピンク色でしたよみたいな話をしようかなと思って、ニュースをよく見たらですね、ピンクムーンはですね、由来がですね、ピンク色の花が咲く頃に出る満月ということで、ピンクムーンっていうらしいんですね。なので実際に月がピンク色に見えるわけではないそうです。にもかかわらずですね、お、ちょっと満月、ピンク色に見えるなという勘違いをしてしまいました。人間の思い込みっていうのは、ちょっと恐ろしいですね。そんなことを満月から学びました。さあ、今日も、そんな感じで、ゆるく、楽しくいきたいと思います。いつも通り、どちらからご覧いただけるか、ぜひコメントいただければと思います。さあ、今日も読んでいきまーす。ゆみさん、こんばんは、こんばんは。ありがとうございます。青森県三戸郡から、三戸郡南部町ですね。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。竹内さん、こんばんは、鳥取県鳥取市から。よろしくお願いします。お、不死鳥丸コアさん、お久しぶりですね。あ、久しぶりに来ました。ありがとうございます。よろしくお願いします。なんかお名前が印象的なんで、すごい覚えてますね。としやさん、こんばんは、表現。こびしかです。よろしくお願いします。ありがとうございます。上手いださん、こんばんは、茨城県笠間市から聞いています。ありがとうございます。よろしくお願いします。中村さん、お疲れ様です。今日も生配信参加させていただきますと。よろしくお願いします。ありがとうございます。皆さん、こんばんは。本日も愛知県からです。よろしくお願いします。ありがとうございます。坂本さん、こんばんは。こんばんは。広島からですと。よろしくお願いします。ありがとうございます。岡野さん、林間中村さんの七三の髪の毛見たい。七三。七三ってこんな感じですね。分かれてないな。適当分けです。すいません。そう、ちょっとね、髪を今、伸びてる状況なんですよね。また機会があれば。さっそうさん、リンガンさん、皆さんこんばんは。長野県からですと。よろしくお願いします。ありがとうございます。チンタロウさん、こんばんは。静岡県私からですと。よろしくお願いします。岡野さん、僕は滋賀県なのですが、緊急事態宣言大丈夫ですか？僕は今のところ緊急事態宣言ですが、佐賀県独自の緊急事態宣言。おー、そうなんですね。そうそう、またね、ちょっと広まってますからね。ゴールデンウィーク前に。ちょっと心配ですけども、静岡県は出てないと思いますけどね、まだ、ちょっと心配でございます。笠原さん、今日も大阪からです。しかし入院先のベッドの上、あら、おお、シルトの出ずに中村さんや皆さんに会えてよかったと。そうなんですね。明日手術ですね。成功することを願ってます。三毛猫さん、こんばんは、大阪から二度目の参加ありがとうございます。よろしくお願いします。二度目の参加ありがとうございます。岡本さん、こんばんは。今日も三重県からですと。よろしくお願いします。最近温度差ありますね。明日は雨みたいですと。確かに。よろしくお願いします。ありがとうございます。温度差ありますからね。またなんか、冷えるような気がしますからね。お、坂本さん。広島今めっちゃ虫鳴いてます。夏っすね。いいですね。僕は夏が一番好きなんで、ね、最高です。お、あ、ありがとうございます。葵さん。そう、前回も、そう、読みを聞いた気がする。ありがとうございます。教えていただいて、今日も、こんばんは。今日も長崎県さんから葵です。よろしくお願いします。葵さん、よろしくお願いします。そう、一回だけだとね、忘れちゃうんでね。何回か言っていただけるとありがたいです。みやみくさん、みやさん、こんばんは。今日も東京都から来店してます。皆さんの話を楽しみに待ってました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。
おー、飛んだ、飛んだ、ちょっと待ってくださいね、飛んだぞ。ペロスケさん、こんばんは。今日も千葉から見てます。よろしくお願いします。ありがとうございます。青さん、こんばんは。広島から拝見しました。こんばんは。よろしくお願いします。ステイリーダーさん、こんばんは。宮城ですと。よろしくお願いします。ありがとうございます。秋さん、こんばんは。こんばんは。よろしくお願いします。長田さん、こんばんは。こんばんは。ありがとうございます。前田さん、こんばんは。主治医が変わっても細ないので、内科に昨日行って、自閉症スペクトルと言われて、頭の中真っ白です。発作ないので、発作はないから、そうなんですね、そうですね、自閉症か、なるほど。確かちょっと、今後どうなるかって不安ですよね。福田さん、こんばんは、佐賀県からです。金曜日のオンライン、楽しかったです。ありがとうございます。こちらこそありがとうございました。そう、オンラインミーティングね、金曜日開催して、僕も結構楽しかったですね。すごい、いろいろ刺激がありました。また今週も金曜日あるんでね。もし予定合う方いたらお待ちしてます。松野さん、こんばんは。石川県金沢市から見てますと。こんばんは。よろしくお願いします。バスエンドランさん、福井から見てますと。よろしくお願いします。ありがとうございます。ねねちゃんさん、こんばんは。表現から拝見します。今夜もよろしくお願いします。ありがとうございます。よろしくお願いします。坂本さん、月の思い出しもけど、今、国際宇宙ステーションのほうさんと、伊勢さん、いてありますね、と。へぇ。知らなかったです。すいません。下徳さん、こんばんは。沖縄県からです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。青木さん、次回かその次の診察から、主治医が変わることに、ね、困ってます。なるほど。先生、いい人だといいですけどね。そう、そればっかりはね、なんともね、選べないですからね、こっちは、なかなか。マリさん、広島県福山市、ありがとうございます。広島の方多いですね。多いよな、そんなことないかな。スイートストロベリーさん、こんばんは。残念ながら家から満月は見えません。あら、残念。残念です。うちからはちょうど今見えるんですよね。バカさん、ピンクムーン不思議ですね。教えてください。ありがとうございます。そう、ぜひ見てみてください。見れる方。なんとかさん、山口県から。本日もよろしくお願いします。お願いします。カザさん、中野さん、純粋ピンクになるし。そう。ピンクに色に見えるかなと思ったら、全然違うっていうですね。ただの錯覚だったっていう。恥ずかしいお話です。猫田さん、こんばんは。埼玉県。あ、なんて言うんだろう。共産市ですかね。すいません。違ったらすいません。また読み方教えていただけると。ありがたい。これリス？すごい、かわいい格好しますね、リス。リス、ありがとうございます。猫田さん。あ、猫田さんなのにリスなんですね。リスですね。はい。ありがとうございます。スイートストロベリーさん、栃木県から拝見させていただいてます。ありがとうございます。よろしくお願いします。お、ののなののなまんちゃん。あ、待ってます。ののなののなまんちゃん。はい。バイト先で細かく出てました。これからの対処法を考えてくれたら反応は良かったです。ああ、良かった。良かったです。周りの人が、なんか理解してくれそうで良かったです。これだいぶ変わりますからね。それで。池田さん、こんばんは。札幌からです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。アホラさん、滋賀県でやはり6度から23度ぐらいの差があるので、冬服の夏服考えておきますと。斉藤さん、お疲れ様です。今日もよろしくお願いしますと。よろしくお願いします。ありがとうございます。アンさん、昨日はなんだか疲れた一日。おう。訪問清掃7件、午前中の掃除を11時半とかに終わって、昼の薬とかの準備、食堂に降ろさなきゃいけない利用者も いなかったりで、11時からのおそばの仕事なのに、そのおそばさん何したのって思いました。なるほど。なんじゃ、仕事の引き継ぎの部分がどうなってたんだろうっていう感じですかね。ありますよね。なんかその、作業じゃなくて、気づかれみたいなするっていう。結構ストレスとかが一番なんか、精神的にもなんか、疲労になりますからね。桜千穂さん、こんばんは。福島県からです。中村さんと皆さんに出会えたことで、天下のちゃんと向き合っていこうと思うようになりました。あ、素晴らしい。ありがとうございます。そう、こういう感じで言っていただける人が、一人でも増えるようにこれからも頑張っていきます。よかったです。桜千穂さん。アンさん、結局時間的にやばいって思い、私が、食前薬とか、航空体操のカラオケとか流しました。素晴らしい。朝仕事できる人ですね。素晴らしいです。周りはね、結局やっぱ、
変えられないんでね、なかなか自分一人じゃ。やっぱいかに自分がこう変わっていくかですよね。偉い、素晴らしいと思います。あ、島豆腐さん、今日から主治医が変わりました。少し心配ですと。なるほど。主治医が、じゃあみんななんか変わるタイミングなんですかね、この4月。4月、5月にかけて。秋葉さん、こんばんは。北海道釧路市から見てますと。こんばんは。よろしくお願いします。ありがとうございます。あ、猫田さん、ありがとうございます。狭山市か。うん。狭山市。ちょっとまた忘れてたら教えてください。狭山市。坂本さん、今日の電話対応中に消防車が来てやばかったですと。仕事か。仕事の電話対応中。おー。それはピンチですね。電話対応中。うん。なるほど。でも大きい補佐が出なくて、まあよかったかなと思います。ちょっと心配ですね、これは。ねんちゃんさん。オンラインミーティングいろいろと勉強になりました。坂本です。緊張してなかなか言葉が出なくてすみません。いいよ、とんでもない。とんでもないです。緊張しますよね。初めての、なんかあんま使い慣れてないソフトを使って、話したことない人と話す。緊張しますよ。当たり前ですよ。全然大丈夫です。葵さん、実は今回までの主治医は1年少しだったので信頼関係はなかった気がします。あ、そうなんですね。なるほど、なるほど。じゃあ次の先生、どんな感じか、楽しみでもあり、不安半分って感じですかね。楽しみ半分、不安半分。ステリーダさん、ストレスで発作が起きることもありますからなと。そうそうそう。それもありますからね。なかなか。仕事は難しいですよね。ストレスが絡んできますからね。おてねきさん、こんばんは。滋賀県からまた参加してみました。ありがとうございます。何度でも何度でもお待ちしてますんで。はい。てな感じで、今日もいろいろなところからご覧いただいております。さあ、今日はですね、月末恒例、今月のグッドニュースということで、テーマやっていきたいと思います。嬉しかったこと、良かったこと、新しく始めたことなんかを教えていただければと思います。僕はですね、今月は、二つですね、二つ目標が叶いました。実は。ずっと、こう、まあ、願っていたというか、思い描いていたですね。まずはですね、これですね。ライブ配信同時視聴者数100人突破です。ありがたい。先週のこのライブ配信なんですけども、MAX ってですね、まあ、Facebook もやってるんで、Facebook と YouTube 合わせて110人を超えて、YouTube だけでも100人、102、3人ぐらいだっけか、超えてですね、そう、いつかなんか100人、ライブ配信、同時視聴者数突破できたらいいなと思っていて、これ嬉しかったですね、うん。100人突破。一個の目標だったので、なんか、そう、おーって感じですね。そう、なのでまあ、こうなんか、本当に多くの人に見てもらってるなっていう、嬉しいですね。なんか転換っていう、まあ一つのですね、まあ病気ですけど、まあそれを通じてこういろんな方、コミュニケーション取れて、うん、同じ時間をこう過ごしていけるっていうのは、非常に嬉しいなと思いました。ありがとうございます。今後はまたまあ、100人、200人、300人、増やしていけたらいいですけどね。大きい、今度、もっと大きい、こう、輪にしていきたいなと思ってます。今後ともよろしくお願いします。もう一個あるんですけど、もう一個は、また、8時半ぐらいにいます。まあ、こんな感じで、どんな、今月ね、1ヶ月だったかっていうのを、ぜひ教えていただきたいなと思います。はい。じゃあ、コメント読んでいきましょう。あ、ワオさん。皆さんどうかご支援くださいと。確かに。おっしゃる通りです。お体気をつけていただきたいですね。季節の変わり目。島堂さん。睡眠が足りないので、主治医から睡眠薬を飲んでもいいから睡眠をとって、と言われました。そうなんですね。睡眠薬僕は飲んだことはないんですけど、どうなんですかね。眠れるもんなんですかね。そう、それが、いいこと、まあ、転換を持ってる人はね、やっぱ睡眠、取らなきゃいけないんでね。秋さん。昨日睡眠中3回発作、今日昼頃また発作と。ちょっと心配ですね。これはあれですか、最近になってちょっと増えてきた感じですかね。秋さん。ちょっと不安でございますね。
慎太郎です、血液検査の結果、有効域50、100に対して測定値134。おお、副作用に苦しむか、薬減らして発作が起きることに怯えるか考えものです。結構超えてますね、134だと。なるほど、この辺はでも調整しながらって感じですかね。まあ、どれぐらい副作用が今あって、それがちょっと悩んでいるのかっていうところもあると思うんですけど。なるほど、薬を減らして、ちょっと病院の先生と相談しながらですね。秋葉さん、今日は最高5度。低いですね、5度。北海道寒いですね、まだまだ。なるほど、なるほど。ゆみさん、姉が来月脳検査を受けます。おお。それによってちょっとじゃあまた変わってくる感じですね。ちゃんと分かればいいですけどね、どんな転換か。アンさん、来月から私が支援になり、介護を抜けるので、あの目がなかなか大変だったようです。なるほど。仲のいい職員からも私のことを気が利いてやってくれるから来月から不安だなって言ってました。やっぱり、アンさんはすごい仕事ができる人ですよね、きっと。やっぱ職場に一人や一人ですからね、こう気を利かせてくれて動いてくれる人。素晴らしいと思います。必要な人ですね、きっと。職場に。池田さん、ピングムントは、桜草、そう、大草、なんて言うんだろう、が満開になる季節なので、そう言われた、と、テレビのお天気キャスターが言ってました。そうそうそう、季節なんですよね。この季節に、見える満月だからっていう感じらしいですね。あほらさん、渡辺さん、僕も滋賀県大津市ですと。おー、一緒ですね。ああ、宮山さん、ありがとうございます。100人突破。秋さん、発作起きると連続で起きることが多い。皆さんはどうですか？僕はあんまりそんなことはないですけども、多分転換の発作によってですよね、きっと。ゆみさん、私は脳波のアドバイス的なことはしました。中村さんからアドバイスがあれば、脳波検査に対するアドバイスですか？はないですかね。僕がもう専門的な領域になってしまうので。そうですね。僕がお伝えできるようなことは、ないですかね、脳波検査で。そう、僕、脳波検査すごい苦手で、というのも、ちょっと閉所恐怖症的なとこがあるんで、なんか狭い場所入ると結構こう、パニックになってしまいそうになるんですけど、そう、それがね、結構苦手なんですよね。まあ、なので、深呼吸して落ち着いてやるっていうことですかね。脳波検査。あ、アキさんについて。発作が起きると連続で起きることが多い。島豆腐さんとチンタロドイツさんが賛同してますね。やっぱ人によってはあるみたいですね。連続で起きること。岡本さん、ライブ配信100人突破ありがとうございます。ありがとうございます。皆さんのおかげです。ステイリーダーさん。ただ同然で水槽セットを手に入った。熱帯魚を飼ってます。深みまでのめり込むと、深みですからね、水槽。そう、お魚も飼うっていうのも。藻とかね、なんかあるんですよね。浄水器みたいな。いろいろ深いみたいですよね。青木さん、今年新しく始めたことは、コロナも、あるの、ノートにバイタルチェック毎日書いてます。おー、新年から欠かさずついてます。素晴らしい。やっぱ何事も、継続が力ですからね。僕は結構、継続のみ力なりって思ってるタイプなんで、やっぱ続けることでしか、なんか、こう自分のものになっていかないかなと思ってます。お、竹内さん、30日のオンラインミーティングよろしくお願いします。こちらこそ。よろしくお願いします。ジョーテイラーさん、2月にあった検査で、診察の時にどんな点かなのか医師に聞き、医師が原稿してみない。おお、言ってきた。2月の検査の時には保留しましたが、調整をもらう時に原稿することを言いました。おお、発作が起きないといいですけどね。なのでまたちょっと次からは体調管理にも十分お気をつけいただいて、睡眠をまあしっかりとるなりですね、していただけたらと思います。坂本さん、新入年はですが少しずつ仕事を覚えることができてきたことは嬉しいですね。ああ、確かに。これありますよね。やっぱ新しくできることが増えるって、いくつになっても嬉しいですからね。これ本当に思います。いいっすね、いいっすね。その感覚はやっぱ大事だと思います、僕は。よいしょ。おー。あさん。
明日は会社で大イベント。レック。寿司職人が3人来てお寿司に逃げてくれます。利用者もかなり楽しみにしました。いいっすね。寿司いいっすね。寿司いいっすね。寿司いいっすね。なんか言ってたらめちゃくちゃ食べたくなってきました。寿司いいっすね。僕はビントロが一番好きですね。ビントロと、軍艦ネギ。軍艦ネギマグロみたいな。好きですね。スシローとかはま寿司なんですけど。いいですね。寿司いいですね。ワオさん、ライブ配信100人突破おめでとうございます。ありがとうございます。あ、嬉しかった。おー、嬉しい。なんか見てくれる方が嬉しかったですって言ってもらえるのは僕もすごい嬉しいです。リアルタイムで見ていましたが、胸が熱くなりました。嬉しい。ありがとうございます。そう、こうやってね、言ってくれる人がいるからこそなんですよ。これからもよろしくお願いします。嬉しいですね。ステリーザさん、冬は特別に寒かったけど、なんとかお話で乗り切りました。お、いいですね。いいですね。これもちょっと継続ですね。うん、今後も。素晴らしい。池田さん、暖かくなったので体力つけるためにプールに通おうと思いますと。いいですね。冬はなかなか辛いですからね。そう、それもなんか考えたいですよね。プール、いいけど、冬になるとまたやらなくなってしまうんじゃないかっていう懸念もありますよね。そこのこう対策というか、どうするかみたいなのも今のうちから考えておくといいかもしれないですね。鈴木さん、こんばんは。埼玉から拝見しています。この間、パートで動物の飼育の仕事をされておりました。おー、素晴らしい。以前、転換患者の方が勤めていたらしく、転換に対しての理解があり、嬉しいなと思いました。素晴らしいですね。うん。こういう理解のある会社、素晴らしい。やっぱそういうところだと、そうやって言ってもらえると、こう、こっちも、こう、雇ってくれたから一生懸命働こうって思いますよね。素晴らしい。動物も、転換ね、持ってる。持つ可能性ありますからね、全然。素晴らしい。いいですね。あ、坂本さん、初任給で親に枕買いました。親孝行。素晴らしいですね。皆さん、初任給で何か買いましたか?記憶にないですね。覚えてないってことは、買ってないような気がします。初任給さんも高校生のアルバイトの時だったような気がするんで、自分のことで精一杯だった気がしますね。うん。岡田さん、コロナの影響で転換患者でも予約時間がものすごくずれるのが心配ですと。ああ、なるほど。そのパターンというか可能性もあるんですね。確かに。なるほど。ちょっとそれも、まあ、対策立てづらいですもんね。なんかあればいいんですけどね。笹さん、睡眠が必要ならわかるんですが、薬を服用して30分経過するといい意味で緊張感がないと、もしくは痒いのないと、睡眠が出てくるの悩み。うん。なので、睡眠作用が多い薬は夜に服用しています。眠くなってしまうってことですよね。そう。それもね、日中だと辛いとこありますからね。そう。なので、僕は日中は昼寝をするにしています。ワオさん。アキさん、はじめまして。私も一回襲われると、あ、なるほど。ワオさんも。やっぱ一回出ると、その日は結構起きてしまう感じですかね。ユミさん、中野さん、アドバイスありがとうございます。いいえ、とんでもない。大したアドバイスじゃないですけど。渡辺さん、嬉しかったこと。仕事に普通に復帰できた。おー、いいっすね。よかったこと。新しく始めたこと。日記をつける習慣がついて絵を描くことが好きなので、意外に日記をつけることも楽しくて、初めてよかったです。おー、いいっすね。どっちも素晴らしいっすね。そう、日記は僕も、まあ、日記というほどでもないですけど、毎日つけてるノートがあるんでね。こんな感じで。毎日こう書いてます。何かしら見えるかな?そう、こんな感じで。そう。やっぱ毎日何かこう記しとくってすごいいいなと思いますね。後になって見返してみてもいいなと思いますし、おすすめです。三毛猫さん。嬉しかったこと。この YouTube ライブに初参加したことと発作を起こさずに過ごしたことかな?おー、素晴らしい。ありがとうございます。もともと発作頻度は少ない方で、去年、今月も14年ぶりの発作が起きたのですが、それ以来不安な気持ちがいっぱいなので発作が起きないことが本当に嬉しいですと。間違いないですね。そう、これをね、やっぱ、継続していきたいですよね。うん。そう、自分の発作の特徴を知って、まあ、どういう時に発作がこう出るのかを、まあ、分かった上で対策を立てていけるといいですよね。下藤さん、ライブ配信、100人突破おめでとう。ありがとうございます。皆さんのおかげです。本当に。
ゆうさん、も安心してノーマーケットできると思いますと。よかったです。落ち着いて、行ってきてください。北見さん、こんばんは、こんばんは、ありがとうございます。岡田さん、僕の総合病院でも、救急車の順番間違えました。地域によってはあるんですね。やっぱり。あ、ゆみさん、30日オンラインミーティング楽しみにしていますと。ありがとうございます。よろしくお願いします。あと、3日後ぐらいですね。青木さん、今の主治医では一度も脳検査したことも血液検査したこともありません。脳検査はまあ、転換がどんなものか分かっていれば特には必要ないかもしれないですけど、発作がね、収まっていれば。血液検査はね、発作が収まっていても、定期的にやる必要があるかなと思うんでね、やっぱ、薬を飲んでる以上は。ちょっと言った方がいいのかもしれないですね。血液検査ってしなくてもいいですかみたいな。慎太郎です。10代の頃、脳波検査中、毛利さん尿意で押され、トイレに行きたいと言おうと思ったら誰もいない。死ぬかと思いました。パニックですね、これは。むちゃくちゃ困りますよね、それ。緊急事態ですもんね。なるほど、なるほど。鈴木さん、作曲立っちゃうと文章的に少し変だったかもです。すいません。いつも心の姿を楽しみにしてみながら拝見します。これからも応援しております。ありがとうございます。嬉しいです。そう言っていただけると。僕もね、楽しくやってますんで、ね、よかったです。笹田さん、脳波や薬について、一時期、神保町で薬に書かれた本を購入して勉強しました。おー。脳波は定期的に通っているところだと測ってくれる人が覚えてくれるので、それと、おなく聞いたり、さっきの本から勉強したりしますと。そうやっぱね、自分の病気について、自分からこう、勉強するというか、情報をこう取りに行くっていうのはね、非常に僕は大事だと思っているので、素晴らしいと思います。いいですね。宮江美子さん、緊急事態宣言で不安だらけですが、今日3回行ったら逆子と言われ体操を始めたばかりです。ほう、出産前に転換薬、イキバラを昼頃ストップするので、発作の不安ですが、心の準備というか無理しない程度に新しく始めると思いますと。本当にもう、心の底から、こう、母子、健康に、赤ちゃんが生まれることを祈ってます。大変ですからね、時期的にも、やっぱ、薬を減らすことも心配だと思うんですけど、応援するぐらいしかないですけどね、僕は。願ってます。秋さん、中村さん、ライブ配信100人突破おめでとうございます。今後も応援していきたいです。ありがとうございます。皆さんのおかげですんで、ね、そう言っていただけるとめちゃくちゃ嬉しいです。としなさん、21日に脳神経内科の診察で入院の話が出て、いつ頃なら都合はいいかと聞かれて、入院しますと返事し、入院調整中で決まり次第病院から連絡待ち。ほう。1ヶ月先くらいは、1ヶ月先くらい、24時間動画検査です。おお、なるほど。じゃあその中で、ビデオ脳波モニタリング検査も、長時間ビデオ脳波モニタリング検査も行う感じですね。それでね、かなり細かいことまでわかるみたいなので。それがね、やっぱ分かることによって、治療も、まあ、薬というかね、そういうのも変わってくると思うんでね、大きく前進するのではないかなと思います。よかったです。でも、なんかそういう、ちょっと進歩というか、前進できたらすごいいいことだと思いますんで、また、何か決まったら教えてください。スタジオマンさん、こんばんは。よろしくお願いします。徳島県吉野川市から見ていますと。ありがとうございます。こんばんは。よろしくお願いします。岡本さん、昼の薬を飲むの忘れたばかり、インカン中野さんも皆様気をつけてくださいねと。そう、薬の飲み忘れに関してはね、やっぱ、対策は取っていきたいですよね。そう、人それぞれ、あると思うんでね。自分に合った、その人に合ったなんか対策方法があると思うんで、自分のこう、生活の行動の流れを予測して、いかに薬の存在をその中に置いていけるかみたいなとこ、あると思いますんでね。りゅうこさん。こんばんは。私は最近、学校で転換を起こしました。学校なので発作が起き、学校で発作が起きたのが初めてのショック。学校なので発作を起こしたことありますかと。僕はですね、高校2年生の修学旅行の2日目の朝、転換を起こしまして、学年中が僕を見守る中ですね、先生の背中に担がれてですね、運ばれたっていう記憶があります。そう、なので、学校、もうクラスとかじゃなくて、もう本当に、学年中が見てる中じゃないですけど、
発作が出てしまって、で、運ばれたので、もう学年全員があいつどうしたみたいな空気っていうか、なんかそんな雰囲気になったのは覚えてますね。もう本当に穴があったら入りたいと、あのことで。めちゃくちゃ恥ずかしかったですね。なので、すごい気持ちわかります。落ち込みますよね。ステイリーダーさん。母親の退院祝いに全自動洗濯機。おお。ああ、母親退院することなく、亡くなってしまいました。こう、なんか、ちょっと心臓がキュッとなりますね。そうですよね。なんかいつまでもこういてくれると思ったらいけないですよね。そう、転換も同じこと言いますもんね。なんか、僕は転換になって、もしかしたら死んでいたかもしれないっていうことを経験して、やっぱ一日一日を大切にしなきゃなと思うんですけど、それは僕だけに限らず、やっぱ周りの人にも言えることであって、なんか改めて考えさせられました。お悔やみを申し上げます。心からお悔やみ申し上げます。皆さん、こんばんは。静岡県伊東西部からよろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。マルリバさん、こんばんは。こんばんは。ありがとうございます。さあ、そんな感じで今日のテーマは、今月のグッドニュースということで、嬉しかったこと、良かったこと、新しく始めたことなんかを聞いております。ここで、僕のもう一つ目の、グッドなことをですね、紹介したいと。今月、生まれて初めてですね。生まれて初めてかな。テレビに出演しました。よっ。NHK 宇都宮でですね、転換の特集じゃないですけども、していただいて、まあ、ちょうど10年前の4月にですね、栃木県の鹿沼市で、クレーン車がですね、登校していた、児童の列に突っ込んでしまうっていう事故がありまして、で、まあ、そのクレーン車を運転していた方がですね、転換を持っていたということで、まあ、10年経ってですね、またそう、どう変わっていったのかっていうのを取材していただいて、で、まあ、転換についてですね、発信しているということで、実際ですね、こんな感じで、テレビに映りました。そう、自宅に来ていただいてですね、インタビューを受けて、で、撮影している、YouTube 撮影している風景とかですね、そこの天ちゃんの動画もですね、実際に放送されてですね、感無量でございます。やっぱテレビに出るっていうのも一つの、まあ、僕の中の目標ではあったので、そうそう、これは達成できたのはやっぱ嬉しかったですね、シンプルに。まだまだですね、足りない部分もありますけども、まあ、一個達成できたんでね、これからもっともっとメディアとかね、いろんなものに出られるように頑張っていきたいなと思ってます。そう、なんか、栃木県、これは栃木県だけでの放送だったんですけど、もしかしたらなんか関東のエリアで放送して、その後全国で放送するかもとは言ってたんで、またもし決まったら、まあ、ツイッターとかで ツイッターとかで報告していきたいと思います。はい。そんないいことがありました。今月。なので皆さんも何か教えていただきたいなと思います。では、続いてのコメントからいきましょう。島道さん、最近化粧をやり始めた。おお、全然気になりません。もっと悪いから来ちゃってもダメかなと。化粧どうなんですかね。僕なんか、化粧が濃い人は結構苦手なんですよね。なんかナチュラルメイクの方が結構好きだったりしますけどね。佐島さん、昨日診察でした。お、脳波予定でしたが、病院内クラスター。脳波中止。次回予約することになりました。投薬のみ。なるほど。処方箋のみって感じですね。そういう現状もあるんですね。難しいとこですね。マルリベさん、バイトのストレスがやばい。ストレス診断 99%。おあららら。ら。それは大変ですね。99% なかなか。大丈夫ですかね。どんなストレスか。ですかね。まあ多分人間関係ですよね。多分。なかなか業務に対して 99% もストレスがかかることはないと思うんですけど。どうでしょうか。アキラさん、スマホにアラーム指定して必ず薬とマイボトルに水持ち歩いて気をつけてますよ。素晴らしい。そうそう。こういう感じで、なんかどうすれば薬を忘れないかみたいな
ことを考えて試していくのも面白いというかありですよね。僕も一時期ゲーム感覚で、どうやって生活の中に薬を意識させるかってやってましたね。A4 の紙に薬って書いて扉に貼ったりとかしてましたね。なんか以前聞いたのは、靴の中にも薬を入れてある人がいましたね。靴に薬って紙貼ってある人かな。なんかそういう方いましたね。あきさん、私の場合、日中昼寝すると夜うまくすぐに眠れないため昼寝避けてます。長間さん、夜うまく眠れるんですね。うまく眠れる。まあ、割と寝れますね。割と寝れますね。昼寝と言っても、15分とか、10分ぐらいなので、夜にそんな、支障出ることないですかね。逆になんか、昼寝しても、夜結構眠かったりしますからね。ねねちゃんさん、100人突破おめでとうございます。ありがとうございます。そう、皆さんのおかげでございます。皆さん、YouTube、100人突破おめでとうございます。先週はすごかった。そう、先週すごかったんですよ。先週はすごかったです。おかげさまです。コメント追いつかないんですよね。その、このデメリットとして。人数は多い、ありがたいんですけどね。なので、ちょっと、飛ばし読みになっちゃいますけど。青井さん、今月新しい仕事をしました。お、いいっすね。いいっすね。何の仕事ですかね。ジョーテリアさん、私の通院している病院では血液検査と尿検査、毎回あります。おお、毎回。脳波検査、年2回。おお、すごい。めちゃくちゃちゃんとしますね。脳波検査、年2回。結構ですね。竹内さん、自分も4月の初めぐらいから、発作のため仕事を休ませてもらってます。自分も今までの先生が4月から病院会、別の先生、おお。4月はやっぱそういうのが多いんですね。タイミング的に。なるほど。早く復帰できるといいですけどもね。まあでも、体調大事で、言っていただきたい。松田さん、最近通院してる便利クラスター。なるほど。次の通院が6月。どんなか不安と、心配か。もう結構あるみたい、あるんですね。今日なんかコメント読む中でも、通ってる病院で、クラスターあるみたいですね。直美さん、こんばんは。久しぶりにライブ配信参加します。お、お久しぶりです。なんかパンクな画像で、ちょっとなんか覚えてます。直美さん。お久しぶりです。ありがとうございます。お、アンさん、よかったこと。来月から介護支援になること。うん。新潟社員とのトラブルでストレスになっていたので、明日、入れて、あと3日で介護から解放されると思うと気が楽になるけど、まあ、寂しい気持ちになりますと。まあ、確かに。どっちもありますよね、それは。まあ、でも新しい職場でもきっと、素敵な出会いがね、またあるんじゃないかなと思いますんで。うん。名残惜しいですけどね。また、新たな職場で。楽しんで頑張っていただければと思います。松田さん、100人突破、達成おめでとうございます。ありがとうございます。皆さんのおかげでございます。桜チョコさん、この間久しぶりに両親と愛犬出かけたのですが、出かけると転換の、おー、愛犬か。今年で10歳で高齢、うん、なるほど。久しぶりに人気、うん、なるほど。そっか、ワンちゃんもじゃあ、発作、転換発作あるんですね。そう、僕も昔犬を飼っていて、ちょっと思い出しましたね。柴犬だったんですけど。またね、犬飼いたいんですよね。室内で今度は飼いたいんですよね。うん。ほい。竹内さん、中学校の学年集会で正座したまま食べたことある。おお。気がついたら保健室にいて、保健室の先生とお母さんがいました。学年集会か。じゃあ、学年集会だと、じゃあもう結構な人の前ですよね。なるほど。同意ドドドさん。農園からの方向性転換。なるほど。運転できなくなったので結構ショック。そう、一気にね、転換になるとやっぱ生活変わってしまいますからね。そう、そりゃね、ちょっとリスクというかね、大変なとこですよね。そう、運転しなくても生活が成り立つように考えていかなければいけないですからね。北見さん、自分も省エネで転換を学校の校庭で、起きましたと。やっぱ学校で起こしてる人もやっぱ結構いますね。僕もそうでしたけど。やすさん、よかったこと。先月応募した求人の選考書で通った。おー、来月面接。いいです。いい感じですね。ドキドキですよね。ドキドキワクワク。通るといいですけどね、面接も。笠原さん、明日全身麻酔で絶食。なるほど。言い切ればだけど飲むことになる。うん。
わずかなお薬で飲み込めるか不安、どのくらいの水で飲んでますか？そうですね。そう、なんか僕も、薬は、あんまり量が少ないと、なんか、到達しない、胃に到達しないみたいなのを聞いたことがあったので、コップ一杯はいかないですけど、コップ半分ぐらい、まあコップの大きさにもよりますけど、まあ、三口ぐらい、三ごくりぐらいですかね。わかりますかね伝わりますかね。ごくぐらいで飲み込んでます。なおみさん、おお、中村さん、おめでとうございます。ありがとうございます。そう、テレビに出演しました。初。青木さん、前任の担当医は5年で信頼関係もあり、よく細かなことまで相談に乗って、なるべく対処していただいたから。そう、先生ね、本当に知ってるのって変わりますからね。いい先生に、なんか巡り合えるといいですけどね。くんきたさん。薬飲んだら放送なくなりました。恐ろしい。なぜビール飲まん？乾杯か。乾杯ってことですかね。いいですね。あとはまあ、それにこう、甘んずることなくというか、生活リズムの習慣には気をつけていただいて、薬の飲み忘れにも気をつけていただきたいと思います。うん。ちょっと喉が。不調丸子さん、中村さん、おめでとうございます。ありがとうございます。よかったです。あ、おはいさん、テレビ出演おめでとう。ありがとうございます。お、ゆみさん、テレビ出演素晴らしい。ありがとうございます。皆さんのおかげです。さっそうさん、学生の頃に放送がたくさんありました。うん、発症したのが小4、階段から落ちた。おお、あ、そっか、この間話されてましたもんね。通学途中でも発症した経験があります。なかなか難しいですよね。そうなるとコントロールもなかなか難しいですもんね。なるほど。おさなきさん、復帰できてよかったんですけど、そもそも意識失って倒れることって普通に考えたらめちゃくちゃ怖いじゃないですか。そう。誰でも怖いと思うことなのに。上司に話したら、人ごとか、焦らう感じ変異されて思わず会社で涙しました。おお、でも勢いに任せて全て、気持ちをぶつけました。なるほど。でも大事だと思います。この気持ちをぶつけるというか。うん。全部やっぱ伝えるっていう感じ。うん、大事だと思います。やっぱでも伝わるかどうか難しいですけどね。人によりますけどね。理解してくれる気持ちがあるかどうかも。宮野さん、テレビ出演おめでとうございます。ありがとうございます。インタビューしてるところすごく見たいです。そうね、全国で流れるといいんですけどね。僕の出演したのは2分半ぐらいだったんですけど。でもやっぱ感慨深いものがありますね。ああ、ゆみさんもおめでとうございますと、ばばさんもおめでとうございます。ありがとうございます。皆さんのおかげです、本当に。福田さん、小学校の時、校庭で、倒れたことがあります。おお、高校の時は友達の家で直さん起こしちゃいましたと。ありますよね。僕も友達の家でもありますし、職場でもありますし、まあ自宅でももちろんありますし、学校というか、まあ修学旅行の時もありましたし、いろんなところでありますね。やすさん、テレビ出演おめでとうございますと。継続は力ないですね。ありがとうございます。そう、本当そう思います、僕は。継続力ないでございます。あ、どこなんだっけな。高前さん、こんばんは。中村さん、皆さん、こんばんは。ありがとうございます。葵さん、人間関係でどうやったら上手にできますか？深いっすね。ちょっと考えますね。人間関係。僕は割とですね、会社のにいるときは、嫌われないというか怒られないように仕事してますね。なんかまあ、よくもあるが、まあ、八方美人なところはあるので、こう、どう溶け込むかみたいなことを意識してますね。当たり障りのないように過ごしてます。まあ、それでも中に合わない人いますけどね。とりあえずこっちがその、火種というか、きっかけにならないようには気をつけてますね。まあ、嫌われないように仕事、嫌われないというか、怒られないように仕事をしてると、勝手に仕事ができるやつってなってくるんですよね。怒られないから。うん。まず、うん、それは気をつけてますかね。あと、挨拶ですね、挨拶。挨拶はちゃんとするようにしてます。
僕が昔読んだ本でですね、挨拶プラス一言で、コミュニケーションが取れるようになっていくっていうのを見ましたね。おはようございます。今日もいい天気ですね、とか。おはようございます。昨日のあのニュース見ました、とか。うん、おはようございます。昨日の休みなんか何してたんですか、とか。なんかそういう挨拶プラス一言をなんか積み重ねていくことで、こうコミュニケーションが取れていくっていうのを聞いてですね、それを実践していた時もありましたね。そうするとなんか、次第に向こうからも話してきてくれてっていうのがありましたね。なんかそんな感じでいろいろ試してみたりするのもいいと思います。はい。ドーイドドドさん。スマホのリマインダーでやりくりしますね。おー、いいっすね。薬の飲み忘れですかね。そうそう。自分なりの方法、なんか探すといいですよね。坂本さん、血中濃度上げるためにダイエットして3キロやりました。おー、あ、なるほど。そういう方法ありますね。確かに確かに。そうか、体重を減らすという方法もありますね。そう、あ、いいですね、いいですね。その、ありですね。岡本さん、テレビさんおめでとうございます。転換を知らない人に分かってもらいたいです。ほんとそう。ほんとそう。なので、まだまだやることはたくさんありますね、僕は。高めさん、今頃ですが、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。みけねこさん、我が家の愛猫11歳。おー、あ、なるほど。そうですね、ペットもこの一員ですからね。まだまだ元気でいていただきたいです。ペットちゃん。この写真の猫ちゃんですね。つぶらな瞳が可愛いですね。コウさん、こんばんは。専門学校去年卒業して1年かけて出所先、おー、そこの社長さん、おとかも転換のこと分かってきました。素晴らしい。やっぱり理解してくれる人がいるだけで、この人の持ってる働こうと、頑張って働こうと思いますからね。素晴らしいです。佐藤さん、薬をご飯のおまけ、スイーツ感覚として考えるといいかも。なるほど。確かにその感覚がすでにありますね、僕は。ご飯の一部かもしれないですね。岡野さん、人間の中さん、周りに鼻水がありますね。鼻詰まるんですよね。そう、すいません、ちょっと聞きづらくて。上手いださん、私の通院している病院の先生は、親子2代で転換専門の医師をしています。素晴らしいですね。へぇ。受け継いでるんですね。息子さんが。あきさん、父の方の祖父が、お、101歳達成。すご。親戚が集まり、みんなでお祝い。マッサージをお祖母に行いましたと。すごいですね、101歳。長女の秘訣は何なんですかね。でもやっぱ、うん、ストレスとかも言いますよね。長女の秘訣。池田さん、テレビさんおめでとうございます。ありがとうございます。マスコミの力って大きいですよね。全国放送してほしいです。ほんとそうです。してほしい。願うのみです。はい。うん。いや、青木さん、動物の転換は、犬や、あ、なんだこれ。猫に有名ですと。そうそう、犬や猫は結構多いみたいですね。ねねちゃんさん、具合が悪くて寝込んで食事とか子供たちに作ってもらったことが嬉しかった。おー、いいっすね。子供もあっという間になんか成長してますよね。僕、甥っ子めっ子いるんですけど、めっ子がもう高校1年生で、この4月から、成長早いなと感じています。みほさん、お、呪術廻戦だ。あと少しで受験生。あともう少しで受験生。お、来年ですかね、じゃあ1月とか。もう少しで受験生。うん。大胸筋の兵器講座さん。おお、すごい名前ですね。リンカーさん、こんばんは、こんばんは。ありがとうございます。あ、フリーズしました。あららららすいません。なんか、たまにあるんですね、フリーズ。アキさん。して、親友に周囲に転換の人いると聞いたら、親友の犬、私の転換。なるほど。動物、そう、動物も怒るんですよね、転換。脳を持っている生き物であれば、もう誰もがなり得る病気ではありますからね。高めさん、ありがとうございます。そう、喉なんかね、乾燥ですかね。そう、テレビありがとうございます。全国でやるといいんですけどね。あ、岡本さん、指ですね。これね、指サックなんですよ。見えるかな？ちょっと白い指サックなんですけど。僕、
手汗がすごくてですね、このパッドを、マウスじゃなくて、パソコンのパッドを使って操作してるんですけど、汗をかくと全く滑らなくてですね、パソコンやるときは絶対これ必須需品です。指サック。特に怪我じゃないんで、安心してください。みほさん、小2の夏ぐらいに転換になりました。なるほど。今度受験生。なるほど、なるほど。そうなんですね。じゃあもう結構長い付き合いですかね。あ、愛さん、体調気をつけて、ありがとうございます。めちゃめちゃ気をつけてるんでね、普段から。まあ、喉が枯れるぐらいは結構ありますけど。おお、大胸筋さん。転換になってから筋トレ始めました。おお、なんかきっかけあったんですかね。理由というか。アンさん、さっきの追加で、昨日は整列も重ねき余計にいないが、誰かがやってくれるとか思ってるのかな、あと3日は自分の仕事しかしないどこ。そうっすね。うん、なんかそう、割り切ってやるのもいいと思います。あと3日なんでね。猫とさん、病院が都内、あ、5月1日、キャンセルか。うん、もう1年行けてない。あ、なるほど。今、電話診断で薬送ってもらってると。それは不安ですね。この1年で発作がなければまだいいのかもしれないですけど。発作がもしあるのであればちょっと不安ですよね。わおさん、新しく始めたこと、プリキュア。おお、見始めた。可愛くて面白い。プリキュアまだやってるんですね。僕が子供の時からやってますけどね。何代目なんですかね、プリキュア。すごいな。長寿アニメですね。島道さん、今日の主治医から薬5個は飲みすぎ。うん、ゆっくり直しましょうと言ってくださいました。あ、なるほど。優しい先生ですね。いいっすね、いいっすね。大胸筋さん、筋トレ始めた方がいい。ストレスも抱えにくくなった気がします。あ、これありますよね。こう、体の変化は自信にもなりますもんね。そうそう、それはある気がします。ねるちゃんさん、テレビ出演おめでとうございます。ぜひ拝見したいです。そう、全国でね、流れるといいんですけど、こう願うばかりでございます。松本さん、こんばんは、横町のまっちゃんです。こんばんは。今日は珍しくたくさんの仕事で褒めていただきまして、明日病院、明日通院、雨に悩んだことを願ってます。おー、いいですね。褒められると嬉しいですよね。グッドデイでしたね。グッデイでしたね。秋谷さん、もう少しは落ちますと。高梅さん、今週も会えて嬉しいです。皆さん、いつもありがとうございます。こちらこそです。皆さん、ありがとうございます。いつも。秋さん、私は高3で、高校の仲間や先生が最高でした。だが、もっと身近な家族でなんで理解してくれるんだと思うばかり。皆さんは家族とどう対応してますか？どう対応してるのかな？うちのね、母はね、心配性なんでね。僕が転換になってからすごい調べてくれて。逆に、まあ、父さんは、こう、どしっと構えてるタイプなんで、特に何も言ってこなかったんですけどね。まあ、でもなんか、いざとなったらいつもこう味方でいてくれるっていう感じはありますけどね。青井さん、八方美人も腹黒です。ん？あー、ん？八方美人で腹黒です。自室で力にたどっと疲れます。あ、わ、めっちゃわかる。めっちゃわかる。仕事から帰ってくると、なんか精神的な疲労の方が結構強かったりするんですよね。チンタロウです。私は最初のおっさんが大型スーパー。なるほど。おお。階段を登り切って数歩のところで倒れた。あー、なるほど。登り切ってなかったら落ちてたと。怖いですよね。タイミング次第でめちゃくちゃ変わりますもんね。よかったです。でも今生きていてよかったです。僕もそういうの結構ありましたからね。松本さん、私の元主治医で星野先生がいて、本を書くとき、星の概念というのですが、最近出した本で内容で、あ、ごめんなさい。本を書くとき、星の概念。うん。なるほど。そういう本があるんですかね。渡辺さん、いつか NHK の全国の放送やってほしい。もっと年間について知られてほしいと。本当そうなんですよね。やっぱいかに、年間を持っていない人、周りにいない人に対してこう届けていくかが大事だと思うんでね。その方法もちょっと考えていきたいと思ってます、これから。ちょっともう終盤になってきたんで、あ、でも割と追いついてきた。高梅さん。薬はそう、ご飯の一部。なるほどと。そう、そんな感覚ですね、今は。
笠原さん、写真だけですが、長尾さんのリアルなご自宅が見えてなんか嬉しかった。靴下はくるぶしサイズとか。そんなところまで写ってました？さっきの写真。そんなところまで写ってたかな？靴下写ってないですよね。まあそんな感じで、そう。自宅ですね、これが。自宅でございます。おたねきさん。細かな自動症や意識が一瞬なくなる程度の発作でしたら毎日あります。うん。薬は1日1回なので薬飲む。2、3時間前くらいに起きやすい気がする。もはや発作も日課です。と。でも、それは大変ですね。どうなんですかね。薬1日1回、なるほど。ちょっと気になりますけどね。なんか、それもなんか抑えれたら抑えていきたいですけどね。うん。たけさん、職場でも2年くらい前から発作あるけど、すべて単純分毛素だったので、発作に耐えないが生じしますと。なるほど、なるほど。耐えれる範囲にあればまだいいですけど。それもね、頻度とかね、なんかちょっと強くなってきたりするとまた変わってきますもんね。坂本さん、睡眠中に起きて動き回るので発作が怖いですと。それも怖いですよね。意識がない状態で歩き回っちゃうっていう。おたねきさん、最近乾燥すごいので、たくさんお水飲んでくださいと。ありがとうございます。クリスタルクレイザー飲んでます。どういうぞぞさん、脳神経内科の先生に診てもらっているんですが、転換性は結構違いあるものなんですかね。やっぱ専門的な先生ですし、こう検査とかもね、こうやっぱ結構いろいろ、まあ脳波検査とかしてくれたりもするので、あとはまあ、僕が思うのはやっぱ経験値の差ですかね。転換患者を今までたくさん見てきたっていうこの経験、がなんかすごい違うのかなと感じましたけど。ジョーさん、犬や猫が転換を起こしている動画を YouTube でアップしてしまいます。ありますね、たまに。そうそう。Twitter でも結構流れてきたりしますからね。ミケネコさん、今更ながらテレビ出演おめでとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。発作は布団に入ってからとか、番号を食べてからくらいにくつれてるか、ああ、なるほど。落ち着いている時ですかね、じゃあ。転換と心眼を受けてから20年で5回ほどの発作なのですが、昨年起きた発作は出かけ先。うん。夫が仕事を相談して病院に駆けつけてくれた。ありがたい存在です。ほんとそうですね。僕も、毎回母さんがですね、こう仕事を抜けてきてくれたりとかしたので、今後ね、なんかそういう、相手というか、見つけられたらいいですけどね。理解してくれる良きパートナーを見つけられたらいいですね。みやみくさん、リンカ中さん、YouTube 配信開始してからもうすぐ1年。そろそろ2時間やる方法に考えてますか？あ、ライブ配信ですか？あ、そっか、1年か。そう、結構ね、1時間でもね、これバテるんですよね。コメントずっと読んでるんですけど、喋りっぱなしなんで、2時間やったらヘロヘロになっちゃいますね。まあ、2時間は何かあるタイミングでっていう感じですかね。まあでも、こう言っていただけるのはありがたいですね。2時間やったらバテちゃうな、想像。顎が外れちゃいそうです。岡野さん、新潟さん、転換とコロナで気をつけること。僕は今のところいつもと体調の違和感があれば、とりあえずお風呂は入らずね、早めにします。まあ、薬を多めにもらっとくっていうのは大事かなと思いますね。なんか、クラスター発生したりして、病院に行けないこともあったりするので、まあ、病院行くときは薬を、まあ、こういうクラスターの心配とかもあるんで、多めにもらうことってできますかみたいな感じで聞いておくのは大事かなと思います。とりあえず。もう59分。はい。はい。抜粋、コメント抜粋モードです。そう、テレビね、全国でやればいいんですけどね、NHK の。
ちょっとまた読めなかったコメントは読ませていただきますんでね。今日もありがとうございます。いろいろと。あ、そう。で、ちょっとですね、来週、仕事で、放送が難しそうなんですよね。なので次はちょっと11日の火曜日になりそうです。来週ゴールデンウィークなんですけど、カースイートですね。ちょっと泊まりで仕事になってしまいまして。夜配信が難しそうです。申し訳ないです。また、11日ですね。なので皆さんゴールデンウィークはちょっとゆっくりお過ごしいただいて、11日にまたお待ちしております。っていう感じですかね。またゴールデンウィークどこ行ったとかね、何したとか。まあなかなかね、緊急事態宣言出てる中で、外に出るっていうのは難しいと思いますけど、自宅で何をして過ごしたとか、ぜひね、教えていただきたいなと思います。それでは皆さんまた11日にお会いしましょう。お届けしたのはリンカーン中村でした。また再来週お会いしましょう。ありがとうございました。